内田純三さん著書、プロの選手にだけ教えてきたバッティングドリル100より、ソフトボールを打つ、ボールへの入り方を学びます。ボールのどこを打つか問題がありますが、科学的にはボールの中心の少し下を打ち抜くと、理想的なスピンがかかるとされています。手で当てに行くと意味がないので、インサイドアウトを意識して、ボールの回転を考えながら下半身主導で打ちましょう。どこを打ったかは打球が答えでわかりやすく、ロングティーでも良いかもしれません。安倍晋之助さんもこの練習でボールの入り方を練習したそうです。ぜひやってみてくださいね。ご視聴ありがとうございました。